どうもエルザです。それではウィッチャー3やっていきましょう。今回は前回の続きですね。とりあえず野営地に行けって言われたんで、エストタイヤから移動して行きたいなと思います。ただね、エストタイヤこっちなんか結構敵が強かったイメージあるんだけどね。ロッチは？ロッチ？あ、来たね。久しぶり、ロッチ。何話ぶり？マジで何話ぶりかな。馬術も結局君、ほとんど使わなかったからね。なんなら借り物の馬だったしな。さあ、頑張れ、ローチ。ただね、夜なんで、魔物が出てきそうな感じもするんだけど。大丈夫そうかな？ちょこちょこ赤いマーカー見えるけどね。おお、どうしたどうした？さあ、おいる。さあ、青い服。ロッシュを探してる。そんなものはいない。他には。そうだ、今どけるのか。ここで何をしている。なるほど。後ろにあるのは一号を積みに来た連中のキャンプか。俺たちは野鳥の愛好家だ。その件は最長に出くわした時のためか。違う。最長はこの辺り特有の鳥じゃないし、ここには来ない。よく見ろ、オルテンシオ。そいつはゲラルト、友人だ。友人。入れよ、ゲラルト。本当に友人か。こうなると、いやでもすごいね、洞窟の中だから超声が響くね。リビアのゲラルト、無事だったか。バーノン・ロッシュ、テメリア最後の希望が。あれ？好きなだけ笑え。テメリアは必ず蘇る。この人。彼らを見捨てられない。私は。見たことあるぞ。あ、こっちもだ。それがお前に課せられた命令だ。みんな死んでしまう。お願い。話は終わりだ。行け。あれ、なんか咳払いが多いね。疫病かなんかかな。最近はどうしている。スコイアテル狩りでもしてるのか。冗談か。もうスコイアテルなどどうでもいい。重要なのはテメリアだけだ。そうか、なぜここに行き着いた。なぜここに行き着いた。軍の残党と行動を共にしてたんだ。ニルフガードがヤルーガ川を越えた時、俺は侵略者と戦うため全てを放り出して前線に向かった。ジョン・ナタリスが率いるテメリア第2軍に参加したんだ。ドルブラ・サンナで黒の軍団の前進を止めようとした。カーボンさんの戦線でな。そして止めた。3日間だけだ。その後奴らは俺たちを叩き潰した。その後すぐ、崩されたわけか。ダルビットがノビグラド近くで軍を集めていると聞いた。北方の自由のために戦うという触れ込みでな。俺はナタリスの部隊の生き残りを連れて向かった。だがラドビットはエムヒルと大差がなかった。だから自分たちの戦いを始めたのさ。はあ、まあとりあえず打ち砕かれたわけか。さあ、ウィリー、別名ホアソン・ジュニアを探してる。ホアソン・ジュニアを探してる。その名は知ってる。だがここにはいないぞ。
風の噂に聞いたんだ。共通の友人が何人かいるんだろう。例えばラドビッドとかな。口が軽すぎる奴がいるようだな。一言忠告してやらんと。そいつらの名は。そんなことより協力してくれるのか。他を当たった方がいいか。お前は運がいい。俺たちはオクセンフルト近くのチェスクラブに向かってる。そこでレダニアの連絡員に会う予定だ。助かる。やはり頼れるやつだ。ってことは前作から何かとつながりがあってっていう感じだね。テメリア兵、確かにそうだよね。テメリア兵は結構ね、おついしさんの配信であったりとかいろいろ見てるんで、それなりにはっていうとこなんだけど、完璧にはなではないけどね。やっぱこの辺りはやってみないとわからないところかもしれないね。流れはね、実際小説だったりも出てるらしいんで、その辺りはね、またちょっと暇があれば読んでみよっかな。世界観結構しっかりしてるんだね、このゲーム。いいですよ。さあ、ジュニアを探せ。書けば、こっち行って、こっちの方がいいかな。オクセンフルトの話先にした方がなんか良さそうだよね、話的にね。ちょっと途中で変わるのもよく分かんなくなりそうだからね。じゃあ門の前レッツゴー。さあ着いた。あれだね、雨ずっと降ってるね、どこ行っても。まあレザニア兵がいるし、おいたね、ロッシュ。さあ準備は。連絡員はチェスクラブで待ってる。早く済まそう。ああさ、連絡員とは誰だ。連絡員っていうのは誰だ。うさんくさいつまらない野郎だ。本当なら関わりたくないところだが仕方なかった。信用してないのか。俺は誰も信用しない。お前もな。なんかあるっちゃあるみたいだね。じゃあ行くぞ。行こう。さあさあ、どこまでかな。意外と近かったね。様子が変だな。ウィッチハンターっていうことは確かめよう。チェックメイトだ。チェスは王のゲームと言われている。戦略的な思考を養う遊びだとな。全く馬鹿げてる。双方が同一の駒を持ち、ルールも変化しない。これが現実を映し出していると。ウィッチャー、ヨガチェスをする理由がわかるか。暇つぶし、社交。どっちだろうな。社交にしとこうか。良き友と過ごすためですか。王には友など必要ではない。そうか。テメリア王、どっちだ。本質を暴くためだ。駒の内側で血が脈打っている。耳を澄ませ、そうすれば聞こえる。
毒毒毒脈打つ心臓だポーンを取る。そして肉が裂かれる音を聞く。その腹の奥底から悲鳴が聞こえる。駒をこじ開けてそいつらから真実を絞り出したい。この意味がわかるか。わかりません。わかりません。王ではないからわからないのだ。ポーンに見えるのは陣地にいる味方と戦場の向こうにいる敵だ。王は違う視点から盤面を見る。強敵に囲まれ自らの手駒が王を陥れる可能性もある。それはチェックではない。死だ。いいか。まあシェストは手駒を犠牲にする技術を競うゲームだ。これでわかるか。これでわかる。どうしようかな。なんかね、わかりませんって言いたくなるよね。なんか生意気やからわかりませんね。まあ余談だ。さて話だ。なぜウィッチャーを連れてきた。彼が説明するべきでしょう。陛下にお会いすることになるとはちょっと聞いてみたいな。このあたりね、レダニアの諜報員がまさかレダニア王。あ、やっぱレダニア王か。仲介を省ける機会があるときはそれを利用することだ。狙ってここに来てたってわけか。ホワソンジュニアを探しています。シプリアン・ウィリー、別名ホワソンジュニアを探しています。レダニアの庇護を受けているはず。なぜ彼を探す。個人的なことです。まあいい、詮索はしない。でも教えてくれるのか、そんな安々。ジュニアはオクセンフルトの屋敷にいる。これを知る者はほぼいない。事前の約束なしでは入れん。だから新しい娼婦の件で来たと言え。ジュニアは常に新しい女を求めてひどい扱いをするらしいな。それは紳士の片隅にも受けないね。女性はね、優しくしないとね。ずいぶんそうだね、あまりにも簡単なんだよね。ずいぶん簡単に引き渡す、ね、ずいぶん簡単に差し出すんですね。金と時間を投資した挙句にどうも納得できない。善意の印と考えろ。だが恩返しは期待しているぞ。それにジュニアは存在意義を失った。もはや陸砲ではない。いずれまたこちらから連絡する。では行け。そしてロッシュ、貴様とは別の時に話そう。いや、やっぱ王だけあってちょっとクセもんやね。ラドビットの錯乱は悪化しているようだな。ジュニアの居場所は分かった。それ以外はどうでもいい。ゲラルト、そういえば俺も頼みがあった。ベースとの間に厄介な問題を抱えててな。誰かに説得してほしいんだ。野営地に会いに来てくれ。詳細はその時に。考えてみよう。またな、ロシュ。誰も信用してないって言った割には。そうか。お、やるか。さあ、ホワソンの隠れ家へ行きますか。っていうことは、掛け場には行かなくてよかったってことだね。これが、ジュニアを探せ。結果、こっちになったってことか。ノビグラドのギャングは失敗。そもそもそのクエスト出てた？クリーバーと話す。はいはい、3人ね。まあいっか。多分サイドとかそっち系かな。
いやー、まさかね、王様とは思わなかったね。お、鍛冶屋。ちょっとアイテム売ろうか。ちょっとね、いらない剣が多いんでね。売っているもの。さあ。ちょっとね、荷物軽くしたいんで買ってくれ。マグマリウム伸び。これに。いや、結構ね、いい。いいお金になるのよね。1600でしょ？で、ちょっと気になったのがあって。なんかね、ちょっと攻撃力。上がったね。まあいいか。この辺りは踊る星。月の粉。ああ、爆発系か。そうね、ここら辺もね。欲しいっちゃ欲しいけど。制作。レベルもね、もう少ししたらちょっと上がるんだよね。全部修理して、これでいいか。まだな。さあ、行こう。できればそろそろ防具もね、作り替えたいよね。見た目ちょっと変わるし。そこを曲がって、そこだね。女どもが入ってくだけで誰も出てこねえな。ボスの勢力は桁外れだからな。さあ、何の用だ。ホアソンジュニアはどこだ。ほう、東京のあるやつらしいな。てめえ知ってるぞ。オルガードとビッグを殺したな。ああ、今度はお前の番だ。誤解だ。ああ、でも逃げられるからな。どうしよっかな。まあ一旦ごまかすか。きっと誤解だ。こいつをやれ。いいかな。まったく誤解って言ったんだからさ。二人とも鍵を。さて、お邪魔するよ。こっちから一人と思ったけど、やっぱいたね。これで数が多くなってきたから燃やして、注意をそらしておいて。正直ね、弓というかあれがなければ、盾がなければね。いやー、にしてもかっこいいな、やっぱね、ゲラルドのね、切り方、動きはね、綺麗だよね。綺麗だよねって言いながら普通にバッサリ切っていくけどね。いやいやいや、まだまだやね。甘いね。もっと手だれこんかな。1対1ならなおさらね。さあ、まあ乗り込んでしまったし、ジュニアもね、おい。アクシーだね。痛い。いやいや、そっちも倒しに来てるでしょ。
結構あれだね。なんか結構バトル多めになってきたね。やりがいがあるから全然いいんだけど。そのマスクもなぁ。特に植物があるわけでもなく。裏から入れると。さあ、本はこれは後で読む。左。さて。あ、カウンター狙えないか。おい。狭いところはちょっと大変だね。さて、あー、はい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 、あそこか。前にあの女の子たち教えたところか。どうした、来い。今さら気づいたよ。はい。なるほどね。宝石箱。はあ、ここだったか。まさか。さあ、上に行きますかね。変質者め。尻に触りでもしたらただではおかん。そうだね。とんだクソ野郎やったね。一体何のつもりだ。お前がだよ。マジでとんだゲス野郎やったな。くっそ。さあ、履けれるものは履いてもらおうかな。いろいろ。助けてくれ、頼む。誰も来ない。やめろ。な、何が目的だ。さあ、どっちかな。まあとりあえず話だな。いや、ジュニア、話をしに来た。お前の言う通りにしよう。さあ、とりあえず座ってもらうか。最初にいくつか質問がある。何でも教えてやる。若い女性と銀融詩人を探してる。あったはずだな。女？どのクソ女。灰色の髪をして剣を背負ってる。俺みたいに。彼女が。覚えてる。そうだな。まずはちょっとね、真実を話した方がいい。話しとかんとな。なぜか知りたいか。嘘はつかない。本当に。お前を探すのに時間がかかったし、楽じゃなかった。頭に来てるし、疲れてる。話したくもない連中と話す必要もあった。俺を騙そうとしたり、嘘をつこうとしたり、クズばかりだったよ。俺の心は悲しみで満ち溢れてる。あと一回の嘘で溢れ出す。そしたら
お前はきっと後悔することになる。嘘をついたらどうなるか理解したか？ああ。よし。さあ話してもらおうか。女について話せ。灰色の髪の女性がお前と会った理由と何があったのかを知りたい。何があったか？俺を襲ったんだ。もう一度嘘をつけば弾を切り落とす。取引したんだ。俺が魔法のなんとかかんとかを修理して、あの女と歌い手はシギルーベンの宝を持ってくると、奴らは持ってこなかった。だから少しカッとなって。何をしたの？カッとなって一緒にいたドードをさらって取り返しに来るのを待った。見ろ、あれだ。修理を頼まれたんだ。この箱なんか持ってたね。呪具か。こういうものを直せるのか？俺じゃない、ある男が。男？時間の無駄だ。さっさとすべて話せ。話す、全部話す。ありのままに。数週間前。ああ、じゃあ本当最近なんだね。嫌な予感がする。落ち着いてダンデリオン。あ、へえ、こいつはダンデリオンか。わかるでしょ。分かってるさ。だが直感に理屈は通用しない。そしてどれほどの同情でもそれを黙らせ消し去れはしない。さあシリだね。さあどうしようかな。直感に理屈は通用しない、それに同情もそれも黙らせ消し去れはしないと。へえ、どうかな。うまくやれる、必ず。頑張って、絶対大丈夫よ。よく聞くセリフだな。ドゥドゥがいる場所は分かった？最上階の部屋だ。バルコニーがある。屋根に登る必要がある。ジュニアの家の前で待って。難しいことは承知だけど目立たないようにして。奴らが君を傷つけたらホワソンを殺してやる。屋根に登らなくちゃ。さあ尻変か。とりあえず僕が登ればいい感じかな。はい、そう登って、やっぱ何かとゲラルドの方が身軽だね。バルコニー付きの最上階の部屋ね。最上階の部屋。じゃあとりあえず屋根の上を伝って、とりあえずここは降りる感じか。バルコニーね。じゃあ中を拝見と。こっちは開いてない。こっちは開くか。さて親愛なる堂々、別の道具を使おうと思う。これには飽きた。どうかしてる。よく言われるだろう。いやいや、みんなからいいやつだって言われるよ。じゃあ仲間と過ごしたり新しい友人を作るのが好きか？面白いやつでも紹介してくれるのか。現れたか。よく来たな。待っていたんだ。抜けてない剣が抜けてなかったの。さあシリラはエネルギーを消費して特殊能力を使用すると。いきなり説明か。エネルギーは敵を攻撃すると少しずつ回復する。再び特殊能力を使うには一定溜まったエネルギーを回復させる必要があると。お、ブリング。切れてる。宝はどこだ。止まった。刻んで刻んで。ほう、そういう動き方ね。さあ
あまりの急すぎて。お、切ったね。ゲラルドそっくりやな。さあ、ドゥードゥが来るぞ。ドゥードゥ、いい、こうしましょう。なるほどね。おお、長押しだね。強いな。強いってもんじゃないな。あ、でも特にスキルが見れるわけではないか。相手も特に手に入らないしね。さあ、なんか久しぶりのシルはだいぶ強くなってるね。はあ、勝手に押してて攻撃を押せばっていう感じか。これはこれでむずいぞ。次、とりあえず回復してからにするか。これ下手にブリング使わない方がいいな。さあ、いやー、一体一体だな、やるなら。戦闘時敵の背後に瞬間移動すると、特にボタン押してここで練習はできないわけよ。アドレナリン的なものを貯めないといけないね。カウンター的なものか。でも一発入ってるしな。さあ、さらに回復して、血のりは生かさないとね。意外と来ない。さあさあ、来ないね。痛いね。そっから、そこ卑怯じゃねえか。あー、やっぱ動けないしな。俺たちだけじゃ殺せない。
かっこいいよな。あ、発動しない。発動条件が難しいな。あ、やっぱ、うん、ボタンを押してたら鳴るってわけじゃないね。喧嘩の時間で。自分で賞取ってるもんな。いやー難しいな。これで全部だ。本当のことを話した。ドゥードゥのことを聞かないといけないね。結局逃げてどうなったか分かんないもんね。じゃあドゥードゥはどうなった？ドゥードゥはどうなった？知ったことか。消えたんだよ。ちょっと目を離した瞬間にな。そうか、灰色の髪の女はどうなった？女はどうなった？知るかよ。手下が背中を刺した。だが生きてる。誓うよ。それだけか。それで全部か。知ってることは話した。全部だ。俺が探している女を傷つけ、その友人を拷問した。襲ってきたんだ。正当防衛だろ。頼む、報いは受けた。見逃してくれ、お願いだ。ジュニアを結局探してるっていうところも結構いろいろあったからね。それでは今の状況を教えてやろう。俺はその女を探してる。娘同然の存在だ。だからお前を見過ごすことはできない。やめろ。さあ、こういうの野放しにしとくとね、後々大変な部分もあるからね。必ずああいうやつは何かしら仕返しに来るだろう。さあ、問題はドゥードゥだよ。ドゥードゥ、バルトン・ドビウスの手紙と。仲間の商人たちに一つ助言があると。呪具修理の仕事は絶対に引き受けるな。夜眠れなくても構わないなんて話は別だと。見た目に騙されてはいけない。壊れた呪具をいじり始めて2週間か。結構大変なんだね。結局はという感じか。まあ、シリ編の話はやってみたわけだけど、普通に難しかったな、操作が。グリングはもうちょっとうまく使いたいところもあったけどね。さあ、プリシラのところに行きますか。プリシラのところは、だよね、結構。だよね。そしたら、ファストトラベル先を見つけないとね。問題は解決したようだな。今度はお前の番だ。ラドビッドは待つのがお嫌いか？ああ、お嫌いだ。ついてこい。まあ、多分始末をしなくてもというところだね。海軍艦艇オクセンフルトトレトゴール、レダニア艦隊の司法だった。現在は退役船だが。いい船だ。乗船するなら武器は置いていってもらう。ついてこい。ぶっ殺すぞ。船は貴族の女性からの寄付金により維持されている。優れた名家の女性たちが宝石を手放した。衝動的な愛国的欲求が。お前は家を持たぬ放浪者だ。祖国を愛するのがどういうことか理解できない。まあ、とりあえずそんだけ力かけてるよってことなんだろうね。
あ、次はレダニアか。来たか。何かお力になれますかな。相変わらず歯に機能着せぬ男だ。まあいい。フィリパ・エイルハートを見つけろ。それが望みだ。以前目をくり抜くよう命じた。だが失明しても困っていないらしい。レディ・エイルハートがオクセンフルト頭部に隠れているのは分かってる。さらに隠れ家の入り口を魔法で封印していると。侵入は困難だろう。女魔術師か。貴様ならできるだろう。あの女を連れてこい。生きたまま。なぜフィリパがここに。フィリパ・エイルハートはここで何を。古い仲間を見つけ女魔術師会を再招集したいのだろう。世への報復を目論んでいる。レディ・エイルハートの執念深さは有名だ。子供の頃にあの女から受けた授業を思い出す。あの女の教えは与えられた罰と同じくらい忘れがたい。その残忍さは筆舌に尽くしがたい。視力を奪ったとはいえまだ危険な存在だ。用心するよう忠告する。なるほどね。でもそれなら確かに貧しいっていうところもあるんだけどね。考える選択はないよね。フィリパが魔法を。では魔術師を送り込む方がいいでしょう。奴らの援助は当てにできん。ロックメインの後たもとを分かった。たもとを分かった。彼らを集めて殺すよう命じたのでしょう。背景を無視して。奴らは魔術師神秘会の復活のために集まったのだ。世は大らしく受け入れた。大殺しの黒幕が女魔術師会だとあるウィッチャーに明かされるまではな。魔術師は裏切り者だと判明し、ウィッチャーは裏切り者をいぶり出す腕前を証明した。山へ向かい、フィリパ・エイルハートを連れてこい。山か。まあこれもこれでしとかないとっていう気はするけどね。さあ、とりあえずラドビットね。スケリッチの旅。これではない。いやー、新しいクエストか。フィリパ・エイルハートね。で、降りる場所は。ベタニアで一番のお尋ね者。ウィッチハントね。で、で、レダニアに栄光あれ。ああ、こっか。武器だ。ありがとう。それほどの剣は見たことがない。切れ味もいいんだろう。腕の問題だ。剣の問題じゃない。言うね。で、クエストだね。レダニアで一番か。サイドクエストがやっぱ大量に出てくるね。ってことなると、伸びぐらいだね。ドゥードゥの場所がわからないと、シリがどうなったか話が聞けないっていう感じか。場所的にも、上の方かな。この辺りだね。よし、じゃあ次回はこの大司祭広場のところから開始しようかね。結構ね、今回いろいろ展開も多かったんで面白かったですね。ということで、ここまでご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価もぜひよろしくお願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。ほんじゃまたな。